これといって取り柄のない、ごく普通のサラリーマンの俺が自慢できるほぼ唯一のもの。それは、18歳で運転免許を取得してから20年以上、ゴールド免許だってことだ。運転する機会が少ないから、交通法規違反をしたけれど、たまたま捕まらなかっただけ。そんな風に考える人はいるだろうが、そうではない。俺の仕事はバスの運転士。だから、普通の人より運転する機会は多い。そんな俺の心情はいつもプロのドライバーであれ。ハンドルを握るとき、安全運転することはもちろん、交通法規を守ることに徹していた。根っから車好きな俺は、休みの日、軽自動車で気ままなドライブを楽しむことが多い。俺の相棒の名前は、三代目オレンジ号。父の影響を受けたこともあり、俺は中学時代から今の清志郎という自分の名前に響きが似ていた今和の清志郎の大ファン。彼の愛車にあやかって名付けた軽自動車で20万キロ走るごとに同じ車種に乗り換えていた。妻と子供が揃って不在という絶好のドライブ日和に、俺にとって忘れられない出来事が起こった。三代目オレンジ号で片道1車線の海沿いの道路を走っていた時のことだ。数十メートル先にある信号のない横断歩道の端に女の子が右手を上げて立っているのが見えた。こういう場合、車は一時停止をするのが鉄則。俺はバックミラーで後方を確認しながら徐々にスピードを落とし、横断歩道の手前で車を止める。すると女の子はニコッと笑い、手を上げたまま頭を下げて歩き出そうとした。女の子の素朴な仕草を微笑ましく見ていた時のことだ。俺は後ろからものすごい衝撃を受け、頭をヘッドレストにしたたか打ちつけた。何が起きたのか状況を確認する前に、俺は首と頭の痛みを我慢しながら車の外に出る。衝撃の反動で車が前に押し出されたから、女の子のことが心配だったのだ。幸いにも女の子はまだ渡らずにいた。しかし突然の出来事によほどショックを受けたのか、小刻みに震えているのが分かった。大丈夫だった？そう言って女の子に向かって歩き出そうとした時だ。俺は襟首をつかまれて思い切り後方に引っ張られる。下手くそな運転しやがって。急に止まるんじゃねえよ。お前のボロ車と違ってこっちは高級車なんだ。どうしてくれるんだよ。目の前で矢継ぎ早に怒号を浴びせられた。俺は後方を確認しながら車を停止させた。その時バックミラーに追突した車ははるか後方にいたはずだ。あくまでも俺の推測に過ぎないが、脇見運転でもしていたせいで俺の車に気づくのが遅れたのだろう。衝突した時の状況を振り返って俺はつい正論で言い返してしまった。この場合、追突したあなた方の過失が大きいと思いますが。この一言がまずかった。火に油を注いだような形になってしまったからだ。なんだとこら、オンボロ車に乗ってる分際でふざけたこと言ってんじゃねえぞ。俺たちは何も悪くねえよ。修理代はざっと見て700万ってところだな。すぐに用意しろや。それまでにも増して男性の怒鳴り声は大きくなった。このやりとりの間、何台かの車が俺の目の前を通り過ぎた。しかしスピードを緩めるだけで止まる車は一台もない。俺たちの様子を見た人たちは全員が思っただろう。触らぬ神にたたりなしって。俺は腕っぷしが強くはない。しかも相手は4人だ。次第に恐怖心が募っていった。まずは警察を呼びましょう。俺はそうするしかないと思って恐る恐る言ったが、それもまずかった。さらに男たちの怒りを増幅させてしまったからだ。警察を呼ぶ必要なんかねえよ。全部お前が悪いんだ。お前が弁償すればいいだけの話だろうが。まずは人として誠意を見せるのが筋なんじゃねえの。
一番大声で怒鳴っていた男性がそう言うと、俺は二人の男性から両脇を抱えられた。車どこかに寄せとけ。俺の左側にいる男性がそう言って、俺たち三人は歩き出した。向かっている先はすぐに分かった。数十メートル先に銀行が見えたからだ。その時、俺はキャッシュカードを持っていなかった。お金を引き出すことはできないが、銀行に向かっていることはラッキーだと考えた。助けを求めることができると思ったからだ。だから俺はお金を引き出すことを観念したかのようにうつむき、両脇の男性と歩調を合わせて歩いた。ちょっと待ってもらえるかい？十数メートル歩いたところで、後ろから声をかけられ、俺たちは立ち止まる。ん？右隣の男性がそう言って顔だけを後方に向けた。人の車にぶつかっておいて金をゆすろうだなんて、それは虫が良すぎないか？その男性はいつから俺たちの会話を聞いていたのだろう。まるで銀行に向かっているのを知っているかのような口ぶりだった。なんだよおっさん、あんたには関係ねえだろ。余計な口出しすんじゃねえよ。俺の左隣にいた男性が掴んでいた手をほどき、そう言いながら男性に近づく。右隣の男性も体を後方に向けたから、自然と俺は声をかけてきた男性と向かい合う格好になった。60歳前後のように見えたその男性は、緑色の制服を着て黄色のベストをつけている緑のおじさんだった。その男性を誰が呼んだのかすぐに分かった。背中にはさっきの女の子がおんぶされていたからだ。この子が全部教えてくれたよ。この御仁は何も悪くない。悪いのは全部ぶつかったあんちゃんたちみたいだな。緑のおじさんは威嚇するような態度を見せる二人の若い男性に全くひるむ様子もなく言い放った。なんだとこら、おとなしく聞いてりゃいい気になりやがって。痛い目に遭いたいのか。それまで俺の腕を掴んでいた男性が俺から手を離し、そう言いながら緑のおじさんに近づく。出るとこ出てもいいよ。あんちゃんたちちょっとつらかしな。なんだとこら。緑のおじさんがそう言うと、若い男性二人はさらに凄みを聞かせて近づいた。その時だ。アツシ、やめとけ。とんでもないことになるぞ。俺の後方からそんな声がした。え？二人の男性がそう言って声がした方に振り向く。事故を起こした2台の車を移動し終えたのだろうか。高級車に同乗していたと思われる4人のうちの1人が立っていた。なんだよとんでもないことって。アツシと呼ばれた男性が聞き返す。その人には関わらない方がいい。だってその人は。そこまで言った言葉を遮るように緑のおじさんが口を挟む。秋彦、友達は選べよって口酸っぱくして言っていただろ。秋彦と呼ばれた男性と緑のおじさんとは顔見知りだったようだ。緑のおじさんから注意された男性は何も言わない。俺はというと、いきなりの展開に訳が分からず、その場に立ち尽くしていた。すると緑のおじさんが表情一つ変えずに言った。どうやら来たみたいだな。遠くからパトカーのサイレンの音が聞こえた。よかった。緑のおじさんが呼んだのか、追突事故に気づいた誰かが通報したのかはわからないが、俺は心の底からそう思った。駆けつけた警察官が、私が最終判断をするわけではないけれど、と前置きをして俺たちに言ったのは、完全に追突した車に事故原因があるということ。生きがっていた男性たちは納得いかない様子だったが、その時はそれで解散ということになった。オレンジ号にぶつかってきた高級車は自走できる状況だった。オレンジ号は損傷がひどく、レッカー車で移動することになったが、レッカー車の助手席に座りながら、俺は修理代を満額は取れないことを覚悟した。
修理代は払わねえ。絶対にな。淳と呼ばれていた男性がそう言い放ったからだ。しかし、俺の予想に反して、修理代は満額支払われた。しかも、衝突事故の日から10日後に。そのことにもびっくりしたが、3ヶ月くらいが経った頃、さらに驚くことが起こった。石田さんって方から電話があったわ。連絡が欲しいんですって。仕事から家に帰ると、妻からそう言われた。俺に石田という知人はいなかった。不思議に思いながら、指定された電話番号に電話を入れる。石田です。ご連絡をいただいたということで、折り返しのお電話をさせていただいています。俺は失礼のないように丁寧な言葉を選んでいった。お電話ありがとうございます。この前はうちのさゆりがお世話になりました。石田さんはそう返したが、俺は何のことか全く理解できない。雰囲気で察したのだろう。あの時にお会いした緑のおじさんです。そう言われて俺は、あの日、緑のおじさんから何かあった時のために、と言われて連絡先を交換したことを思い出した。あの時の女の子、さゆりちゃんって名前だったんですね。どうかされたんですか？俺は思わず聞き返す。さゆりはいたって元気ですよ。突然ですが、次の土曜日、お時間ございませんか？施設に遊びに来ていただきたいのですが。ぜひお伺いさせていただきます。さゆりちゃんのことが気になっていた俺は即答した。石田さんが運営する児童養護施設は、俺が事故に遭遇した場所のすぐ近くにあった。子供たちが外で遊んでいるのだろう。施設が近づくにつれて、賑やかな声が次第に大きくなる。今野さん。門の前には大きく両手を振る石田さんがいた。本日はお招きいただきありがとうございます。堅苦しい挨拶は抜きで、さあどうぞこちらへ。石田さんからそう言われて案内されたのは施設の庭だった。俺はその光景を見てびっくりした。そこには子供に混じって、あの日俺たちに散々悪態をついた4人の若者がいたからだ。立ち尽くす俺に4人は気づいたらしい。お互いに声を掛け合って俺のところに駆け足でやってきた。この前は申し訳ありませんでした。仲間から淳と呼ばれていた男性がそう言って深々と頭を下げる。それに呼応するかのように4人が頭を下げた。実はボランティアとして週末に手伝ってもらっているんですよ。石田さんが俺の横に立っていった。お兄ちゃん遊ぼうよ。男性4人はすぐに施設の子供たちに連れて行かれ、もみくちゃになっていた。石田さんはその光景を見つめながら、あの日からの出来事を俺に教えてくれた。淳くんが明彦くんを伴って施設を訪れたのは、あの日の2日後だったそうだ。明彦くんはこの施設の出身だった。淳くんが施設を訪れたのは、どうにも腹の虫が収まらず、石田さんに文句を言うためだった。石田さんは一通り話を聞いて、淳くんに尋ねたらしい。君は自動車事故で親を亡くした子供たちの前で、僕に言ったのと同じことを言えるかい？って。すると淳くんは、はっとしたようになって、施設長室の入り口に目をやった。そこには、施設長のことを心配して、部屋を覗き込む子供たちがいた。その中にはさゆりちゃんもいた。君だって本当は分かっているはずだ。あの事故の原因は自分にあるって。でも文句を言わずにいられない君の気持ちもわかる。僕も昔は君みたいなタイプだったからね。淳とは比べ物にならないでしょ。明彦くんが間髪入れずに言ったそうだ。なんでも若い頃の石田さんは手のつけられない悪だったらしい。
しかし自分が交通事故を起こしたことをきっかけに改心し、知人に紹介されて施設を手伝うようになり、最終的に施設長を任されたということだった。俺はそこまで話を聞いたとき、明彦君がやめとけ、とんでもないことになるぞと敦君に注意したことを思い出した。修理代が早く振り込まれたのも敦君が心の底から反省したからだったようだ。それから4人は定期的に施設を訪れるようになる。何でもここで作業を手伝わせてほしいと石田さんに頼み込んだらしい。子供たちにもすっかり馴染んで、今ではお兄ちゃんたちいつ来るのって聞かれるくらいの人気者なんですよ。石田さんは少し大きな声でそう言った。まるで子供たちと遊んでいる4人に聞こえるように。4人も照れたような態度をとっていたから、おそらく聞こえていたはずだ。俺はその光景を見ながら思った。人の人生って何がきっかけで大きく変わるかわからないなって。